くしゃみが出そうって英語で言える？皆さん花粉症のシーズンになってきて、くしゃみが出そうとかっていう時ありますよね。今日その時に使えるフレーズを紹介していきます。まず、くしゃみをするはこちらを使って表すことができます。sneeze。これで動詞のくしゃみをするという意味になるので、くしゃみが出そうといった時はこちらを使います。I'm gonna sneeze。今回は未来の形を使ってこれからくしゃみが出そうというのを表すことができます。他にもくしゃみが止まらないといった時は I can't stop sneezing。こんな感じで言うこともできます。ぜひ花粉症を持っている方は覚えて使ってみてね。